教室の片隅で暗い顔してどうしたんだ。他と違う生き方、何が悪い。少しくらいの挫折は誰にでもあるから、今はここで新たな未来へ。わからないことはたくさんあるけれど、誰も教えてはくれない。今できることからやってゆけばいい。あっという間に時は過ぎてく。一流大学だけが全てじゃないけれど、上を向いて進むことに意味があるんだ。一流大学だけが全てじゃないけれど、最後に笑っていればそれでいいから、それが一番